オープニングの歌うたあたり。ああ、ヤンキー君。こんにちは。こんにちは。まだブスが出ましたよ。ああ、ごめんね。大丈夫です。でも下ばっか向いて歩いてたら、空に浮かんだ小さな幸せたちに気づかずに、自分は不幸だって勘違いしてしまいますよ。もうとっくに幸せなはずなのに。ああ、ありがとう。いいこと言うね。いい子だね。ヤンキーだよ。ヤンキーじゃないよ。いい子だよ。いい子じゃないよ。ヤンキーだよ。もう、なんか君のいいことした話聞きたいな。あるでしょ。いいことしたことねえよ。あ、いっぱいあるよ。いっぱいねえよ。一回もねえよ。いや、いっぱいあるよ。これは断言する。いっぱいある。ねえよ。なんか、電車でお年寄りに席譲った話とかいっぱいあるでしょ。もともと座らねえよ、僕は。ああ、そっか。いい子だからもう、座りすらしないんか。あ、信号無視したことはないでしょ。当たり前じゃないよ。まあ、普通、まあ、いい人だったらしないよね。でも普通の人でもするからね、信号無視ぐらい。誰もい、その車通りがさ、一個もなかったらさ、するでしょ？しねえよ。もう1、2分待ったら青に変わるのに。なんでわざわざ信号無視するんですか？子供がもし見てたらどうするんですか？それを真似して、車通りが多いところでも信号無視しちゃったら危ない目に遭っちゃうでしょ。ああ、確かに。そこまで考えてる。いい子だね。いい子じゃないですよ。ヤンキーだよ。ヤンキーじゃないよ。いい子だよ。いい子だよ。ヤンキーだ。いい子だ。ヤンキーだ。いい子。ヤンキーだ。もういいよ。ヤンキー、ヤンキー。僕の存在が君の光に影を落としてしまうとしても、君の存在は誰かをチャンネル登録してくれてほしいんだ。僕がいても僕がいなくても、君はチャンネル登録して。